少年に対し禁錮4年以上5年以下の判決を言い渡します。判決の読み上げ後、裁判長は被告に対し、あなたの傲慢さは被害者遺族長い人生でどのように償いをしていくのかじっくり考えてほしいと述べました。ずさんな路面調査に厳しい財団法人の